J'arrive, Misha Miol。こんにちは、ミオルです。今回はトルナの言うオーランミーター、歌の韻律の8行連入っていきます。8行連の最初にローカーンという、A プラス B を4回繰り返す4カッコ A プラス B カッコ閉じるという、こういう形の、詞形があるんですが、これについて見ていきます。トルナはですね、今回取り上げていますプロソージクエルゲ以外にですね、別に学校用のハンドブックといいますかねの韻律の本があるんですが、小さい本ですが、その中でこのローカンというのはヨーロッパのバラッドに由来するというようなことを言っています。この意見に対しては、ブランケンホンさんはですね、異論を自治の中で述べていますので、そういう意見もあるということですね。ローカーの例を一つ見てみますね。ここに挙げられている例はショーン・クララフの例ですが、AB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  というような形になっています。1行目が A、2行目が B というふうに毎回続いていって AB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  ということで、簡略化した表現ではですね A プラス B を4回繰り返すという、そういう形の8行連であるというふうに言えると思いますね。1行が3四脚がありますね。でそれから、その2行ごとのですね、にアキルがありまして、その位置はですね、例えばですね、この1行目のおしまいのホマスっていうのと2行目の頭のボナレっていう、これがですねアキルを成しているということです。同じく、3行目のおしまいのフラックと4行目の頭のメラックですね。次は、5行目のフィナフと次の行のブリシャですね。最後のところはヴィシュナフとジミというところですね。これらがアキルを成していると。つまり1行目の行末の、四脚のですねと次の行の最初の四脚とが母音を成しているという形です。でここで使われているそのアキルで使われている母音がですね、トルナが言うガレッジ・ニャフリンという非変身母音、非変身単母音という形なんですが、彼の記号で言うと U ウムラウトですが、綴りで言うとここの詩で言うとですね U と I と O とこの3通りがありますけど、これは全部韻律上は同じ母音として扱うということをトルナは言っていますので、そういうことでこういうふうに詞形が統一されているということになります。それではちょっと読んでみますね。Shade Lona Mohammed Bonare Fiafik Fine The Lame Harchoren Jehrak Lel Miller Le Kien and Ma Felchen Fornich Le Funyav Brisha Ero Hrier Agnash Jamie She Horak Gan Vishnach Is Jimmy Orion Nawaj というふうになりますね。トルナの言うガリシニャフリン非変身単母音についてはですね、以前に4行連のところでトルナの説明を、お目にかけたことがありますが、それを、ここにもう一度掲げております。これはですね綴りとしてはいろいろ現れる9種類ぐらいここに書いてありますけれども、これをですね韻律上は同一の母音というふうに見なして、そういうふうにして母音の型を設定するべきであるというふうにトルナが言っていますので、そういうことなんですね。